その冷蔵庫の電源を休暇中に切ってしまったためですね、撮影開始時に取り出してみるとすっかり腐ってたんですね。で、悪臭を放ってたんですけれども、ゾンビショップ店長がお届けする日刊ゾンビ、今日はゾンビ映画考察ということで、資料の餌食の小ネタ10選をお送りします。この動画ではゾンビ映画の様々な疑問や秘密に迫り、マニアックな話題にも触れながらゾンビ映画の魅力について語っていきます。なお、この動画にはネタバレがありますので注意してご視聴ください。今回はロメロ監督の3作目のゾンビ映画、資料の餌食の小ネタについて考察していきますので、最後までご覧ください。ちなみにこのチャンネルではゾンビ映画の紹介や解説、ゾンビカルチャー紹介などゾンビファンに楽しんでもらえる情報を発信していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、ということで今日もやっていきましょう。さあ、今日はですね、はい、こちらですね、資料の餌食の小ネタ10選ということでですね、まあ、すでにもう皆さんが知っているような有名なネタ、またはですね、あまり知られていない小ネタなど、こう織り交ぜながらですね、解説していきたいと思っております。さあ、皆さんはですね、さあ、いくつ知っているネタがあるでしょうか。これもし全部知っていたらかなり資料の餌食2ではないかなと思います。では最初の一発目の小ネタなんですけれども、もうこれは有名ですね。はい、ロメロ監督の幻の脚本ということでですね、実はこちらの資料の餌食にはですね、本来のこの DVD や映画になっているシナリオとは別にですね、最初に書き上げられた脚本が、幻の脚本というものがですね、存在しているんですね。実はこちらの販売されている DVD にもですね、隠しコマンドでこう保存されているものなんですけれども、だから見ようと思えば読むことができるんですね。これがですね、かつてロメロがですね、まあ、満を持して書き上げたシナリオというものがですね、あまりにもこう膨大な予算を必要とするものだったため、まあ、予算規模が縮小されてこの現在の形になったというのが、まあ、通説なんですけれども、映画会社からですね、2つの条件が提示されたそうです。このままの脚本で映画を作る代わりに R 指定で、上映すると、つまり年齢制限ですね、その代わり潤沢な予算が与えられる、そのやり方で映画を作るか、もしくは低予算でも、R 指定、指定に引っかからない自由な演出、残酷描写で、映画を作るかという二択の選択を迫られたわけですね。まあ、そこでロメロは予算が少なくても自分の自由に映画が作れる方を選択したというにも言われています。ということでですね、まあ、この幻の脚本、非常に映画化されなかったの残念なんですけれども、まあ、もし実現していればですね、映画版、ゾンビ映画版インディ・ジョーンズのような、壮大で、アクションも多い、そしてですね、ゾンビ軍隊っていうのはですね、今まで見たこともないギミックが登場するようなゾンビ映画になったんじゃないかなというふうに言われておりますので、もし興味があればですね、過去に私がですね、ちょっと未完成なんですけれども、新資料の餌食というですね、この、資料の餌食の幻の脚本をですね、演じている動画もありますので、探してみてください。はい。ということで、一つ目の小ネタは、ロメロ監督の幻の脚本という小ネタでした。じゃあ2つ目の小ネタなんですけど、2つ目はですね、冒頭のワニの口が縛られている、まあ、これもね、有名っちゃ有名な話なんですけれども、こちらの資料の餌食、冒頭でですね、銀行の入り口からですね、こうワニが這い出してくるという恐ろしいシーンがあるんですけども、このワニの口をですね、よくこう見てみると、ワニが口を開けて周りに襲いかからないようにですね、口がこうバンドのようなもので、ロープ、紐のようなもので縛られているっていうのがですね、わかるんですね。ただですね、この紐、縛ってる紐なんですけど、なるべく目立たないように、ワニの色に同化させてあるので、パッと見気づかないんですけれども、よく見るとワニの口が縛られてますね。はい。まあ、まさにこのワニ、本物のワニをですね、映画の撮影に使ってますので、危険性が、他の、出演者とかスタッフに、及ばないようにきちんと安全管理をしているということがわかるんですね。はい。そこら辺は、ロメロ監督もきっちりと対処して撮影しているということでした。はい。ということで、これが2つ目の小ネタです。ではですね、3つ目の小ネタなんですけど、これも同じ冒頭のシーンからなんですけど、冒頭に登場する新聞の見出しとはという小ネタなんですね。はい、こちらですね、ハローとですね、ミゲルがこうメガホンで叫んでるシーンで、風に煽られてですね、新聞がこうゴミ箱にペタッとこう、貼り付くシーンでですね、ザ・デッド・ウォーク、
死者が歩くというですね大きな見出しがあるんですけど、この新聞ですね、実はよく観察すると他にも小さい見出しがいくつもあって、その小さい見出しにはですねこんなことが書かれてるんですね、副大統領が非常事態宣言とかですね、あとは大統領が行方不明なんていう見出しもあったり、他にはですね食料供給が減少、はたまた人間が人間を噛むなどの見出しが踊っているということで、これはですね本当にちっちゃい文字なんで、よくこう拡大して読まないとわからないんじゃないかなと思います。はい、いかがでしょうか。これ、ね、気づいた人はすごいですね。はい、ということで3つ目の小ネタは、冒頭に登場する新聞の見出しとはというネタでした。はい、じゃあまだまだ冒頭のシーンの小ネタが続くんですけど、じゃあ4番目の小ネタはですね、冒頭に登場するゾンビドクタータンの仕掛けとはという小ネタなんですけど、まあ、これも有名なんで知ってる人は多いでしょうね。ドクタータンといえば白髪混じりで、下顎がない不気味なゾンビなんですけど、これですね実は下顎がないっていうのは人間をメイクするして表現するのは非常に難しいということで、これはですね人間にメイクを施したんではなくて、こうワイヤーで操るタイプのパペット人形だということなんですね。等身大のパペット人形に、このように下顎を削ったメイクを施して、ワイヤーでですね何人もの演者がですね、動かしてたらしいです。こうですね上半身を担当する目の動き、下の動きというふうにですね担当を分けてですねこうワイヤーワークでうまいこと人間のように操作しているんですね。これは驚きの表現ですね。私この映画初めて見た時ですね、あたかも本物の人間が演じてるじゃないかと思ってびっくりしましたね。はい、ということでした。はい、では5つ目の小ネタなんですけども、これはですねヘリコプターに乗った主人公たちがですね、基地に着陸して、そこからヘリコプターを降りて、エレベーターを下げてですね、地下に続くエレベーターが登場するんですけども、実はこの地下基地へのエレベーターは存在してないという小ネタなんですね。はい、これはですねロケが行われたヘリの発着所ですね、そこにはですね実は、ようなですね地下に通じるエレベーターはなくてですね、地面に鉄板を敷いてそれっぽくエレベーターに見せかけて演技しているということだったんですね。確かにですねこれ気づかなかったですね、言われるまで。はい、ただよく映画を見ていると、確かに、ですね、エレベーターを地下から見上げているこうシーンはあるんですね。それで下がっていくんですけど、よく観察してシーンを見ているとですね、地上からエレベーターが下がっていくという描写は一切ないんですね。はい、騙されました。てっきりですねあれはきちんと草が生えているフェンスで囲まれた基地ですね、飛行場ですね、あそこから降りているもんだと思ってですね、これはトリックですね、編集のトリック、うまくつなげてるなというふうに感心しました。はい、ということで5つ目の小ネタは、地下基地へのエレベーターは実は存在していないというネタでした。はい、では6つ目の小ネタなんですけど、これもエレベーター絡みですね。有名ですね、エレベーターからこけるゾンビは実は兵士役の俳優さんだったという小ネタなんですけども、まあ、これはもうご存知の方も多いかもしれませんね。はい、これですね実はゾンビが基地に溢れ出してから最初にゾンビの犠牲になる兵士トレズという規制を上げて首がもげてしまう兵士ですね、そのトレズを演じているタソ・スタブラキスという俳優がこけるゾンビを演じてるんですね。実はタソ・ブラキスはですねスタブラキスはですね他にもこういろんなゾンビを演じてまして、例えばミゲルとかローズ隊に襲いかかるヘルメットかぶったちょっと腐った顔してるゾンビですね、それもタソが演じてます。そしてですねさらに角材で殴られるゾンビもタソが演じているということでですね、他にもスタントマンを演じてたり、結構ですねこの白ネジ機の中ではあらゆるところで活躍しているタソ・スタブラキスという小ネタでした。はい、いかがでしょうか。はい、では7つ目の小ネタはですね、兵士リックルスの銃の弾倉という小ネタなんですけれども、これはですね映画が始まって1時間27分ぐらいのところで、ちょっと頭がはげてる、小太りな兵士リックルスがですね、ゾンビに囲まれて次第に囲まれてってですね気が触れてきて、はっはっはっはと笑いながらですねピストルを発砲していくシーンがあると思うんですけど、それでですね最後にはですね背後からゾンビに掴まれてどんどんゾンビが押し寄せていって、最後は笑い声を上げながらですねゾンビに引き裂かれるという、
そんなシーンがあると思うんですけど、その、リックルスがですね、バーンバーンと銃を撃っていって、最後ですね、こう寝っ転びながら銃をパーンと一発撃つと、銃をですねちょっとこう持ち上げるシーンがあるんですけど、その持ち上げたこの銃のピストルの弾倉がですね、明らかに空っぽということが、はっきりと映像として映し出されているんですね。もしこれ知らなかったという人がいたら、ぜひ1時間27分ぐらいのところで、観察してみてください。はい。これは私もですね、全く最近まで気づきませんでした。ネットで調べているときに、たまたまこの小ネタを見つけてですね、ちゃんと調べてみたら、で、止めてみたらですね、ここに今映像が出てますけども、はい、リックルスの弾倉に銃の弾倉が空っぽだった、じゃあなぜ銃が撃ててたのかというこのがですね、映像のミスですね、はい、こんな小ネタあったんですね、はい、いかがでしたでしょうか、はい、7つ目の小ネタはリックルスの銃の弾倉が空というネタでした、はい、では8つ目、ローズ対真っ二つシーンの撮影秘話ということでね、まあ、これも有名ですよね、はい、ローズ隊がねゾンビの大群にこう餌食となって、うおーとかですね、こうビキビキビキと真っ二つになるシーンで、そこで使用されていたローズのですね、腹からこうわーっと撒き散らされる腸とか、内臓はですね実は豚の内臓だったんですね。ただですね、クリスマス休暇によってですね、撮影が中断されている間、冷蔵庫にその豚の内臓を保管されてたんですが、何者かが誤ってその冷蔵庫の電源を休暇中に切ってしまったためですね、撮影開始時に取り出してみるとすっかり腐ってたんですね。で、悪臭を放ってたんですけれども、代わりにですね他の豚の内臓を用意する時間が撮影が差し迫ってなかったんで、それをもう使いざるを得なかったということなんですね。その異臭を放つ内臓をですね、ローズ隊のこの体に仕込んで撮影に臨んだんですけれども、あまりの悪臭にですねローズ隊役を演じたジョセフ・ピラと、酸素マスクをからですね、新鮮な空気を吸引しながら撮影に臨んだそうです。カットってかかったらですねもうむせて咳込んでしまったというのがですねメイキングにも残されているそうなんですけど、はい、いかがだったでしょうか。ちなみにこのローズ大役のねジョセフ・ピラトーは、2作目の映画ゾンビのディレクターズカット版でもね、巡視艇基地の警官役で登場しているというのも有名なネタですよね。はい、いかがでしたでしょうか。はい、じゃあ9つ目のネタはですね、恒例のユニークなゾンビたち紹介コーナーなんですけども、じゃあまず、いろんなゾンビが各所に登場するので、ぜひこの DVD で探してみてください。まずですね大学生ゾンビ、これはですねいわゆる大学生がアメリカの大学生が卒業式でかぶる角張った板のついた帽子をかぶっているゾンビがいるんですね。これですね私ゾンビカウントで発見してしまいました。はい、次はですねバレリーナゾンビですね。白いひらひらのバレリーナの服を着たゾンビが登場します。このバレリーナゾンビしっかりとですね片足で立ってジャンプするシーンなんかもあったりですね、バレリーナゾンビぜひ探してみてください。次はですね2体のアメフトゾンビ、これはですねユニフォームにですね22番という番号が書かれたアメフトゾンビが登場するんですけど、これですね他のシーンの別の場所にもですね全く別のゾンビもアメフトのユニフォームに22と書かれてて、これはおそらく同じチームのゾンビなのか、もしくはミスでですねつい同じユニフォームを着たゾンビを出してしまったのか、これは面白いですね。全く同じ22番の番号をつけたアメフトゾンビが2体いるので、ぜひDVD で探してみてください。他にもですね、ピエロの衣装を着たピエロゾンビとかですね、あとは花嫁ゾンビに対してですね塩ビ服を着た、新郎新婦のゾンビがですね別々の場所で登場するので、探してみてはいかがでしょうか。はい、ということで9つ目の小ネタはユニークなゾンビたちの紹介でした。じゃあいよいよ最後、10個目の小ネタなんですけども、これはですね、ジョージ・A・ロメロがゾンビとして出演という小ネタなんですけど、まあ、実は未確認の情報ではあるんですけども、最後の方ですね、ローズ隊が真っ二つになった後、内臓を食べているゾンビが延々と映し出されるその共演の最中にですね、前のカメラの前をですね、カート、銀色のカートを押すゾンビが、ガラガラガラと押すゾンビがですね、画面の右側から登場してくると思うんですけど、それがですね、腰に彼のトレードマークである格子柄のですね、スカーフを、腰から垂れ下がっているということで、それがですね実はジョージ・A・ロメロが演じているゾンビだったということらしいです。はい、
実はこれ未確認なんですけれども、いかにもトレードマークっていう感じで、出たがりのジョージ・エロメロらしい演出ではないでしょうか。ぜひこれもビデオで確認してみてください。はい、ということで10個の小ネタ紹介しました。いかがでしたでしょうか。もしですね、知らないっていう小ネタがあったら、改めてこれらの小ネタを実際にこの DVD で見直してみるのも面白いと思いますので、やってみてください。はい、では良ければコメント欄にですね、今回紹介した以外の小ネタがありましたらぜひコメントください。今日はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからもこのような動画を配信しますので、この動画がいいなと思った人は高評価、チャンネル登録をぜひお願いします。真夜中過ぎに起き出してくる魔物たち、息を潜めて夜の闇の中にうずくまる、獲物が通りかかる時をじっと待ってる、蜘蛛の糸のように張り巡る。